俺も行くぜ。妹のソニアが帝国と協力してるって噂が本当だったんだ。いくらなんでもあのまま放っておくわけにもいかねえしよ。とにかくソニアを止めるのは俺以外にはできそうもないからな。それが待ってエルヴィン！帝国は闇の者たちと手を結んでいる。闇と手を結ぶなんて、真の平和を思えば絶対にあってはならないことなの。お願い、もう一度考え直して。そうだな。真の平和とは、争いを力で抑えるものじゃない。みんなが理解し合って、争い自体を捨てることだ。エルヴィン、よかった。わかってくれて。悪いな、レオン。俺は君とはいけない。エルヴィン。お前には悪いが、俺はレオンについていくぜ。俺にはあいつの気持ちがよくわかるんだ。それに帝国軍にいればソニアに会えるだろうからな。いくらなんでもあのまま放っておくわけにもいかねえしよ。とにかくソニアを止めるのは俺以外にはできそうもないからな。そうか。止めはしないさ。お前の好きにするがいい。レオン！俺はあんたが気に入った。ついて行かせてくれ。傭兵か。名は何という？俺の名はローガ。帝国の将軍なら名前ぐらいは聞いたことあるだろ貴様がローガか。腕利きの傭兵だという話は聞いたことがある。よかろう。我々と共に来るがいい。ありがてえ。必ず役に立つぜ。じゃあな、エルヴィン。今度会うときは、敵同士だな。ああ。残念だ。お前となら、共に戦っていけると思ったが。さらばだ、エルヴィン。言ってしまったみたいだね。助けていただいて、どうもありがとうございます。少ないですけど、これを、今日はこの村で休ませてもらえませんか？バルディアまではまだしばらくありますから。そうだね。このままだと野宿することになるしね。あ、私も賛成。今日は疲れちゃった。へえ、シェリーでも疲れることがあるんだ。何よその言い方。私だって、か弱い女の子なんだから、疲れて当然でしょ？か弱いね。なんか言った？別に。ぜひそうしてください。もうすぐ日も暮れますし。そうだな。今日はこの村で休ませてもらおう。わかった。じゃあ、また明日。ああ、おやすみ。ねえ、エルヴィン。ん？なんだい、シェリー。なんでもない。じゃあ、おやすみ、エルヴィン。リアナ。エルヴィン。ちょっと夜風に当たりたくて。静かだね。ここで、ローガさんとソニアさんは、二人だけで暮らしていたのね。リアナも随分苦労したんだってね。ヘインから聞いたよ。苦労なんてそんな。私、赤子の頃、村の神殿の入り口に捨てられていたんです。でも、神殿の方たちが親代わりになって、みんなとっても親切だから、辛いと思ったことはなかったわ。そうか。エルヴィン、
エルヴィンはどうして旅をしているの？もしよかったら、私に教えて。もともとは大した目的があったわけでもないんだ。俺がまだ小さい頃に、両親とも死んでしまってね。それからはドレンという父に仕えていた者が、旅をしながら俺を育ててくれたのさ。ドレンは物知りで、いろんなことを俺に教えてくれた。特に剣術には厳しかったよ。もう死んでしまったけどね。ただ？ドレンは、何者かによって殺されたんだ。魔族の者の腕と、ファイアスという名を残して。そうだったの。ごめんなさい。辛いことを思い出させちゃって。そんなに気にしないでくれ。それに、新しい旅の目的もできたしね。アルハザードの解放を防ぐこと？ああ、それもあるけど、大切な仲間を守ることかな。もう誰も失いたくないから。エルヴィン。さあ、もう夜も遅い。明日の出発は早いからそろそろ休もう。ええ。おやすみなさい、エルヴィン。おやすみ、リアナ。この調子で頑張るわね。レイガルド帝国清流騎士団のレオンとの共同戦線もつかの間、あくまでも帝国と戦うことを決めたエルウィン。一刻も早くラングリッサーを手に入れようと先を急ぐが、深い谷に架けられた吊り橋を前にして帝国軍の待ち伏せに遭う。レイガルド帝国漂流兵団の女将軍イメルダの命を受けたクレイマーが彼らの足を阻むべく吊り橋を破壊しようとしていたのだ。この橋を渡らないとかなりの時間を無駄にすることになる。エルウィンたちは吊り橋の強行突破を試みる。
目がかすむ。ソニア。見事だ、とりあえず、いや、すまないな、敵の死、レオン。なんだ、無益な、私に誰かが、ならば、確かにそれは、確かに。強力な国家に、どうだ。確かに。みんな。ああ。じゃあ、オイラも行くよ。俺も行くぜ。いくらなんでも、待ってエルヴィン、闇と手を結ぶなんて、真の平和を思えば、絶対にあってはならないことなの。お願い、もう一度考え直して。すまない、リアナ。分かってくれ。平和な世界を作るためには、力が必要なんだ。わからないわ。力では平和を作ることなんてできないわ。あなたの求める力によって生まれるのは多くの悲しみだけなのよ。そして、アルハザードは人間に制御できる力ではないのよ。もう決めたんだ。さよなら、リアナ。エルヴィンなら、あなたなら、いつかきっとわかってくれる。エルウィン、あなたと戦わなくてはならないなんて。シェリー。見損なったぜ。てめえの理想ってのは、そんなに簡単な方法で叶うもんだったのかよ。じゃあな。あなたなら、物の本質を見誤らないと思っていたのですが、残念です。これからどうする？ラングリッサーを手に入れる。アルハザードの復活を邪魔されぬようにな。レアード、お前は、清流騎士団を率いて、バルディア城の探索を頼む。はっ！確か、この村だったはずだが、神官イクルス、ここに眠る。やはりここだったか。イクルスを知っているのか？ああ。父の親友だった。10年ほど前に亡くなったと聞いてはいたのだが、父に代わって